皆さんこんにちは。本日はローマの郷土料理フェットゥッチーネアマトリチャーノを作りたいと思います。とても簡単で気軽にできます。さて、まず必要な材料ですが、豚のベーコン、グアンチャーレを1切れの部分はもうすでにカットされています。その次に必要なのがオリーブオイル、トマトソース。トマトソースはまた次回トマトソースの作り方をご説明いたします。そしてこちらはローマのペコリーノチーズですが、パルメザンチーズでも代用いただけます。そして大事なフェットゥッチーネとなります。ではシェフをご紹介したいと思います。Ciao a tutti!今、豚のベーコングアンチャーレをオリーブオイルをひいて入れています。その後すぐに少しベーコンがカリカリになったらトマトソースを入れます。トマトソースの作り方も大変簡単なので次回ご説明させていただきます。そしてこのタイミングですぐペコリーノチーズ、もしペコリーノチーズをお持ちでない方はパルメザンチーズでも代用いただけます。そしてペコリーノチーズを入れたら混ぜてください。このように混ぜ続け、沸騰したら火を止めます。ちなみにグアンチャーレですが、今ではインターネットでもご購入いただくことができます。これでアマトリチャーナ、ローマの郷土料理のソースが出来上がりそうです。沸騰してきましたのでアマトリチャーナが出来上がりました。次はパスタを作ります。皆様、次はパスタを作ります。今このようにお水を沸騰させています。必要なのはパスタです。フェトゥッチーネです。だいたい、本日は2名分作るので、フェットゥッチーネはだいたい1つが 70g ですので1人当たり2つ、そのためここには全部で4つあります。パスタで一番大事なことはお湯が沸騰したら塩を入れることです。塩といっても細かい塩ではなくて、このように大きめの塩を入れてください。塩を入れる分量ですが、シェフお願いします。だいたいこのように沸騰してきました。本日は2名分ですのでだいたいこのぐらいの量を入れます。1人分ですね。これが2回入れたので、そうしましたらお湯が沸騰してきましたのでフェットゥッチーネを入れていきます。イタリアでは、パスタの時間は大変重要で、必ず、その買った時に書いてある紙に沿って時間配分をしています。今回このフェットゥッチーネはその購入した時の紙に5分と書いてあったので
タイマーで5分測ります。そしてお鍋にくっつかないように時々このように回します。このようにできましたら、イタリアでとっても大事にしていること、もう一つ、それは必ずソースの中にフェトゥチーネパスタですね、パスタを戻します。そして今度は弱火でこのように混ぜていきます。このようにグツグツいってきましたら、もうすぐ出来上がりの証拠です。Chef, come penserà che questa pasta sarà? Buonissima! これで準備は完了です。出来上がりました。Il piatto è pronto. Il piatto è pronto. 出来上がりです。あとはきれいにお皿に盛り付けするだけです。このようなトングは大変使いやすいので、イタリアではよく使用されています。とてもおすすめです。これで完成です。出来上がりました。 Buonissimo! この上に先ほどのペコリーノチーズも乗せております。ボニッシモ！